ピース490円。ソースおかわり。投げたっぷりソース。投げたっぷりソース。伊勢海老風味バターソースと黒トリュフ風味のテキスト。どっちも食べたいめちゃうまソース。チキンマックナゲット15ピース490円。ソースおかわり。多謝收睇，今日嘅日本廣告片段圖片同視頻 AI 生成提示，可以係下面描述揾到。想獲取所有提示，訂閱我哋頻道，喺下面留言 prompt 啦。